手でバランスを取っています。わかるかな。手はバランスを取るために動かしてるんであって、あのパラパラ踊ってるわけじゃないんでね。いきます。よし、ありがとうございます。さあ難しさが伝わらなかったとは思いますが、いよいよ最後です。最後は皆さん